土踏まずは足の健康はもちろん、首や腰の状態にまで影響しています。皆さんこんにちは。足の専門家中島武史です。今回の話は土踏まずのすべてと言っていい動画ですね。土踏まずのことに関してきっちりと今回は皆さんにご理解いただけるような動画を作ったなんですけれども、土踏まずって気にしてない人すごく多いんですよね。これの動画見てるからには多少気にしてる方が見ておられると思うんですけど、でも土踏まずって見栄えだけじゃなくてものすごい機能を果たしてて、それがあるなしで肩が凝るとか腰が痛いとか膝が痛いとか足が太いとか性格が悪いはないですね。それはないけどっていうとこまでめちゃめちゃ影響するんですよね。だからそういうことに気づいたら体ってものすごく楽になるんで、一回ご自分の土踏まずに対して疑問を持ってもらうためにも今回の動画っていうのは作っています。では内容です。まず土踏まずの役割についてです。そして土踏まずの高さ、どれぐらいが適当か、そしてないとどうなるのか、で土踏まずがない人、扁平足ですねの方は治るのか、でどうすれば治るのかですね。このあたりについてお伝えしていきます。今回の動画をご覧になることであなたは土踏まずというものについて詳しく知ることにより、その役割や機能を引き出して健康づくりに役立てていただけることができます。私は足の専門家であると同時に姿勢改善や動作改善の専門家でもあります。世の中に足を含めた正しい健康情報を広めたくて YouTube を始めたのですが、 YouTube というのはその仕組み的に皆さんが押してくださる高評価ボタンやチャンネル登録数によって拡散がどれぐらいできるかっていうのが決まってるみたいなんですね。ですからもしこの動画を見たあなたがこれは世の中の人たくさんの方が知ったらいいのになと思っていただいたり、この動画は役に立ったなと思っていただいたら、ぜひ高評価やチャンネル登録をしていただけると大変助かります。よろしくお願いします。ではまず土踏まずの役割の話からですね。土踏まずというのは当然土踏まずというぐらいだから踏んだらダメな場所でいうとこれが足としたらこの辺りですね。内側の真ん中辺に盛り上がってるところがこういうふうにあるわけですよね。こんな感じであるわけですけど、土踏まずというのはどういう役割をしているかというと、一言で言えば衝撃吸収機構なんですよね。衝撃を吸収する機能を担っているところです。土踏まずというのは浮いてるんですけど、ずっと浮いてるわけではないんですよね。実を言うとここ皆さんよく誤解しておられるんですけど、土踏まずというのは浮いてる状態があって、ただ歩く時に足が着地する時に潰れることによってその着地の衝撃を吸収するという役割になったんです。ですから土踏まずは潰れるタイミングもあるということなんですよね。で潰れたりするけどすぐ元戻ってまた次の衝撃に備えてあるわけです。潰れたり戻ったり潰れたり戻ったり、これが土踏まずがどう動いているかであって、どういう機能をどのように発揮しているかという説明になります。ですから土踏まずというのはずっと一定の高さにあるわけじゃなくて、潰れられないといけないということは、ここで皆さんピンときてほしいのは、ここ何か入れて持ち上げたりしたらダメだってことなんですよね。土踏まずの下によく持ち上げるインソールとか持ち上げてる靴とかあったりするんですけど、それは土踏まずを持ち上げれば足の状態としては力の入りやすいいい状態になるんだけれども、残念ながら潰れられないことによって衝撃が吸収できないんです。だから気づかないうちにどんどん膝や腰や股関節に疲労や痛みとかが出てくるということになります。ただしじゃあそれを証明できるかというと、証明できるって言ったらおかしいけど、その膝痛はじゃあ土踏まずがなかったせいですよとは証明って難しいですよね。なかなか実際いろんな要因がありますからね。ただ機能的にはこれがないと必ずそうなるので、皆さんがもしも今土踏まずがないタイプの足をしている方であれば、これを取り戻しておくことが膝痛や腰痛の予防になるということですね。当然上まで行きますから首や肩に対してももちろんそうです。でこの衝撃吸収をするということは体の安定にもつながります。なので姿勢の安定にもつながるということで、姿勢が悪い方なんていうのは当然必須の機能なんですよね。取り戻さなくてはいけない機能になっています。覚えておいていただきたいのは、土踏まずというのは上がったり下がったりする。だから言い方を変えれば、扁平足の人はなぜダメかというと、最初から潰れてるということはって考えてほしいんです。もうそれ以上潰れられないんで、衝撃は当然吸収は
できないし、足は本来は土踏まずのある状態が丈夫で安定しているので、その状態ではないということは体は安定しにくくて衝撃を吸収できない体でもあるということですよね。だからこそ重要だと思ってください。では次にどれぐらいが適切かですね。先ほどの章で土踏まずがどれぐらい大事かというのをお伝えしました。ちょっとお伝えし忘れてたんで一応補足しておくと、昔兵役って兵隊さんを入隊させるやつですよね。兵役義務とかあった時に兵役に取る時に土踏まずがない扁平足の人というのはもうそれだけで兵役をはねられたんですね。もうあなた無理って言って。でそれなぜかというと、土踏まずがないイコール衝撃が吸収できないということは、兵隊さんは行進したりする、行進に耐えられないということで兵役が無理だと判断されたんですね。それぐらい土踏まずって大事なんです。だから皆さんもうちょっとまじまじと自分の土踏まず確認してみた方がいいですよね。よく誤解するのは、足の外側よりはちょっと浮いてるから土踏まずあるんじゃないかなとか勝手に判断したりする人がいるんですけど、これまずいですよね。これちょっと私正しい例えなのかどうかわからないんですけど、例えばテストの点が50点の人は20点の人と比べたらそれはあるけど、じゃあ十分かというと十分ではないですよね。特に70点80点が合格ラインだとすれば足りないですよね。それと一緒で、こっちよりもこっちあるわっていうような低いレベルで土踏まずを判断しちゃダメなんですね。でどれぐらい必要かというと、ちょっと解説した動画があるのでそれを見てもらいたいんですが、この土踏まずのところにちゃんと立った状態で横から物差しを差し込んだ時に、足の真ん中辺、中指のところあたりまで物差しが土踏まずの上部のところに当たらないで差し込めれば、それぐらいあったらいいねってやつですね。もう全然入らない、全然早いところで当たるわという人はもうそれはちょっと考えも改善をしなくてはいけないよというふうな状態だと思っていただいたらいいんじゃないでしょうか。土踏まずというのは身長によってもその縮尺っていうか、背の高い人は当然高いし、低い人は低いしがあるから一概には言えないんですよね。だいたい身長が160から180ぐらいの間であればそれぐらいと言ってもいいんじゃないでしょうか。これあくまで大雑把な感じだと思ってください。では土踏まずがないとどうなるかですね。これ一番最初にもお伝えしたんですけど、ないと一番まず問題になるのが衝撃が上がってくるというやつです。ですから衝撃吸収機構がないので、膝や腰や股関節が痛い人、そういう人は土踏まずがあるかどうかもちょっと考えてみてください。腰が痛い場合腰、膝が痛い場合膝ばっかりしかみんな見ないけれども、そもそもそこに問題はない場合があります。ですから土踏まず俺そもそもあるかな、私あるかなっていうふうに見ていただくと、そこを改善することで膝が痛いのがなくなるなんてことはよくありますんでね。でもう一個の問題は、土踏まずがない状態というのは足がベターっと広がって潰れて横に伸びた状態なんですね。このことを世間一般では開腸足なんてこの頃言い始めてたりしますけれどもね。土踏まずがある状態というのは骨が締まって立体でギュッと詰まってる形なんですけど、土踏まずがない状態というのはベターっと広がって横に伸びてる状態ということであるということは、どうなってるかというと、足の骨が緩んでる、結合ががっちりしてなくて緩んでるという状態です。ですから足は丈夫な状態か安定している状態かというとそちらではない。だからその不安定や丈夫じゃないのをバランス取るために姿勢でなんとかバランスを取ろうとして姿勢が悪くなるというのはよくあります。これが土踏まずがないことの2大問題と言えるんじゃないでしょうか。では治るのかについてですけど、よく皆さんが誤解しているのは、土踏まずというのは生まれつきどうかだけであって、私ないんですよとかあるんですよって言ったりするんですけど、私が治療院で見てる肌感覚で言うと、生まれつき土踏まずがなくてもそれはどうにもならない、生まれつき 100% の人っていうのはもう100人見たら1人いるかいないかぐらいです。ということはほとんどの人は土踏まずがないのはあなたの足の使い方でなっているという場合がほとんどです。あなたの使い方でなってるんですよというふうに言われると嫌な気するかもしれないですけど、言い方変えればあなた次第で戻すこと直すことはできますよということですね。ではどうすればいいのか、どうやれば土踏まずが取り戻せるのかですけど、土踏まずがない人というのは基本的に足の内側を踏みしめてる場合がすごく多いんですよね。足をもしくは全体を踏まなければいけないと勝手に思い込んでる。ちょっと考えて皆さんなんとなく今自分を振り返ってみていただきたいんですけど、足って全部踏まなあかんって勝手に踏まなあかん、踏まないといけないと思ってる方意外に多いんですよね。で、
土踏まずがあるということは足は外側半分しか使わない。だけれども、あれ、そういえば私足全部ひっつけようとしてるな。ひっつける？合ってる？全部こうベタっと踏まないといけないと勝手に思い込んでるなという人は、足は外側だけでいいと思ったらいいんですよね。そういう踏み方をして初めて足はまっすぐになるようになってます。外側だけ踏んでたらガニ股になったり横脚になるんじゃないかなと思ってる方は、それは誤解なんでね。外側を踏めば足はまっすぐになる。で、もう一つ言うと、親指を踏みしめるような傾向が、特にスポーツをやってる人は日本の場合よく言われるんですね。母指球、親指の付け根を踏み込めとか、そこに体重を乗せるといいよとよく言われるので、それをやめてみるだけでも重心の位置が外に来るんですね。で、重心外というのは悪いことじゃないんです。なぜかというと、土踏まずがあるから。土踏まずがあるから重心は外でも全然おかしくありません。というか、外にならないとダメなんです。意識としてはそういうふうなところを変えていただくところを始めると、それだけで扁平足はちょっとマシになったりしますね。正確には正しい歩き方、私たちが提唱するゆるかかと歩きというのを取り入れていただくのが一番です。ただし家でまずできる範囲で言えばそのあたりをやってみてください。それだけでも土踏まずの状態は全然変わってきます。いかがでしょうか。土踏まずの機能や土踏まずの状態、どれぐらいあればいいのか、ないとどうなるのか、治るのか治らないのか、このあたりを総ざらいでお話してきました。土踏まずで私たちも今情報を発信して拡散しているので、多分もう数年したらもうちょっと認識が改まってきたり重要性が分かってきたりすると思うんですが、足にとっても全身にとってもすごい重要な器官なんですね。だから一回自分の足ってどうなってるのかなっていうのをちょっとまず見てみましょう。まずはそこからです。やってみてください。